皆さんご機嫌いかがですか？鹿島愛です。明日への扉、命のラジオプラス。この番組は今仕事や学校生活で孤独を感じている人、さまざまな試練に遭遇し生きる希望を見失いつつある人に寄り添い、明日への扉を開けていこうという番組です。明日への扉、命のラジオプラス。この番組は栄光フースの提供でお送りします。今回は松見高等学園学園長松井博さん、松見学園初等部校長葛貫陽子さん、そしてフリーキャスターの丸岡泉さんの3人にゲストとしてお越しいただきました。皆さんありがとうございます。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。泉さんは何回もこの番組のゲストに来ていただいたのと、はい、そして先日は逆にこのラジオの番組のインタビュアーとして私がゲストとして逆転で、そうでしたね、泉さんにお越しいただいて、本当に素晴らしいお話をしていただいて本当にありがとうございました。こちらこそありがとうございました。今日はなんかすごい泉さんを前にしてお話をいろいろと聞かないといけないのでめっちゃ緊張してるんですけど。そんなことないですよね。はい、泉さんとこの松見高等学園の皆様とのご関係についてもちょっとぜひお話を聞かせていただけたらなと思っております。それでは、早速なんですけども、松見高等学園についてお伺いしたいんですけど、松見高等学園の学校の特色っていうんですかね、そういったものをちょっと詳しくお話聞かせていただけると嬉しいんですけれども。はい、ありがとうございます。本学園はですね、通信制の仕組みを使った、技能連携校と、簡単に言うと高校を在学中に高校卒業のための勉強をしながら何か技能を学びましょうと、習得してから卒業しましょうというようなものなんですけども、うちに関しては、商業を身につけましょうという形になるんですけども、商業だけでなくいろんな特徴のあるものが選択できるという形になっております。学校はどちらの方にあるんですかね。はい、埼玉県の春日部市、になります。はい、通信制の高校がメインということなんですけども、今日は初等部の校長の葛貫先生にお越しいただいてるんですけれども、初等部は、高校とは違う小学校とか中学校とかってことですかね。そうですね、初等部に関しましては小学4年生以上受け入れているんですけれども、はい、4年生以上。そうなんです。全国でも本当に初等部のこうあるフリースクールっていうのは珍しくて、全国各地から、小学生なので引っ越してこられるご家族の方が多いんですけれども、たくさんの方に来ていただいております。今本当にこういった特色を持った松見高等学園さんのような学校に行きたいっていう生徒さんが本当にたくさん増えてきたっていうお話をお聞きしたんですけれども、子どもたちが求めてるものとか変化しているんですかね。最初に受け入れをした時は、本当に居場所としての提供がもうメインだったんですね。なので、先生っていいな、お友達っていいな、そういう感覚を持ってもらって、イコール学校が楽しい、そう思ってもらえるだけで十分だったんですが、今の子たちはさらにその先を見ていて、自分が自立するためにどうしていこうとか、こういったものをやりたいっていう意欲がすごく増えているので、夢とか目標が結構明確にあるんですかね。そうですね、で夢が なかったとしてももうやりたいことっていうのがあるので、それをどう、出口につないでいくか、そういったことが今とても重要になってきているので、そのコースを、後ほど紹介させていただきますけども、今一生懸命作っております。丸岡泉さんはこの学園の顧問をされているということで、顧問に就任された経緯を教えていただけますかね。ですね、以前にですね、不登校をテーマにしたシンポジウムがございまして、そこでですね、丸岡さんが、コーディネーターをしておりまして、不登校に関するご意見とかお話を伺った時に、これはうちの学園にぴったりだな、もう本当にそう感じました。
はい、でその後からですね書籍を読ませていただいたりだとか、はい、校長もそうですけども、書籍を読んだ中で、あ、うちの学園で何かお力添えいただけたら子どもたちにとって必ずプラスになると思いまして、うん、オファーした次第です。なかなかこういった学校ってないと思うんですけど、泉さんは顧問として関わられるようになってこの学校のことをどんな風に感じていらっしゃいますかね。そうですね、学校の見学に最初に行かせていただいた時にすごく感じたのが、はい、やっぱり子どもたちがもう生き生きしてるんですよね。なので多分いろんなことがあって松見高等学園に来たんだなってそれを思うんですけれども、はい、全くそういうものを感じさせない、もうのびのびと自由に自分のやりたいことを追求しているっていう姿を見て、ああここの学園は本物なんだなっていうふうにすごく思いましたね。私も取材を通して、はい、こういろんなやっぱり私立の学園とか見てきたので、はい、ああここはちょっとっていうふうに感じました。ちょっと違うみたいな感覚があったんですかね。はい、ちょっとそのコースの方はどんなコースがあるのか教えていただけますかね、松井学園長。はい、先ほど申し上げた初等部中等部は、フリースクールという形になりますので、はい、週5日間、まあ、好きなタイミングで、登校していただくんですが、はい、登校することによって在籍小中学校の出席扱いになるという仕組みになります。はい、はい、で高等部に関しては基本的に、週5日間コースとあとは、自分のペースで通える自由登校コースというものがございます。で、自由登校コースに関しては自分でやりたいこと、例えばアルバイトをしながら自分で夢を追いかけているだとか、あとは、まあ、ちょっと例えば朝起きられないとかそういったいろいろな困り感がある子が精一杯週1日2日通うというコース。週5日コースになりますと、メリットとしては、進路指導や、生徒指導というものが徹底してできますので、はい、より卒業した時に社会から愛されるような人材育成というものができるというところがあります。はい、でその中で、はい、公認心理師という国家資格を持っているものが今4名いますので、はい、公認心理師による心理コースであったり、あとはとても大切にしているんですけども、はい、日本の伝統文化、こちらを学ぼうというコースであったり、はい、英会話に特化した英会話コース、はい、あとはドローンの資格取得を目指すドローンコース、ね、はいはい、あとは、元代々木アニメーション学院の講師によるイラストコースであったり、あと今卒業生が、うちに、来てくれているんですけども、もともと東武鉄道で、はい、電車が好きで東武鉄道で勤務していたんですけども、はい、今、うちの学園の先生に今なっているんですけども、その、先生が教える鉄道コースだったり、他には SNS の動画作成コースだったり、で一番メインなのはまた後ほどお話しできればと思うんですけども、音楽コースというものも、はい、本当にまだ他にもいっぱいあるんですけども、はい、たくさんございます。まあ、高校は主にその通信制が主体っていうことなんですけど、先生たちのもとにこう直にその生徒さんからお話のなんかこう相談っていうのがすごく来るんじゃないかなって、距離感がここまで生徒さん子どもさんファーストで成り立っている学校ってないんじゃないかなって今お話聞いて思ったんですけど、くずぬき先生もこう直に子どもたちからご相談を受けることとかありますか？すごく多いですね。はい、小学生から高校生まで、はい、いろんな児童生徒が相談に来てくれるんですけれども、うん、本当に些細なことでお友達と喧嘩してしまったと、はい、いうことで、職員、小さなことからですね、職員室に来てくれて、なのでこう悩みをなんていうの、隠さずに、はい、まあ、緊張せずにこう言える距離感っていうのは確かに私だけではなく、なんかいろんな先生がそうなんではないかなっていうふうには感じております。ホームページを見させていただいて、たくさんの卒業生の皆さんの声もあるんですけど、学校として大切にしている理念とかモットーのようなものはありますかね？はい、まあ、学園の教育理念というのが、自立と共生
という形になります。はいはい。で、大学進学っていうのはあくまで手段であって、やはり目的というのは自立になってきますので、うん、まあ、その自立のための支援というものをとても大切にしております。なるほど。あの泉さんはこの学園を見た時に生き生きとした子どもたちがいたっていうお話をしていただいたんですけど、泉さんがあのやりがいを感じることはありましたかね、何か。そうですね、幸手市、埼玉県の幸手市の、はい、あのオリジナルソングですね、健康ダンス の, あの、はい、歌を作ろうということで、生徒たちが主体になって作ったんですけれども、はい、もう本当に生徒たちが主体で、あのオリジナルの振り付けにオリジナルの歌詞メロディーに乗せて、あのとても楽しそうにあのダンスをしてて、でそれをまた地元の商店街の方たちや、はい、いろんな大学病院の先生方だったりとか、そういう方たちにダンスをお願いして、地域の方々も一緒に、はい、踊っていただいて、私も踊ったんですけど、あ、そうなんですね、でも生徒たちがもう本当に熱意を持って、はい、あのダンスの指導をしてくれるので、ダンスの指導を私たち先生がやるわけじゃなくて、指導は、はい、あの地域の人たちにも生徒がするんですね。あ、生徒さんが、はい、それがもう本当に何て言うんですかね、生き生きとこうちゃんと的を射た伝え方をしていて、あ、子どもたち生き生きと本当にこう成長の過程が見れて嬉しいなって思いましたね。本当ですね、まさに自立に直結していてすごい一体感ですよね。あの、お父さんお母さん方、先生方は どんなこう色を持たれてるって思われますか？そうですね、本当に何て言ったらいいんでしょうね、保護者の方たちも、はい、あの今愛さんおっしゃられてたこうオリジナルなカラーがすごく出ている保護者の方が多いんですね。それを感じたのはこの間ありました、はい、卒業式で感じたんですけれども、あの保護者の方 の, そのスピーチっていうのも、卒業式であるんですね。確かにそれ作った方がいいですね。ですよね、はい、私も今思いました松見学園で初めてそういうのを目にしまして、はい、あ、これは素晴らしいなと思いました。本当ですね、本当にもう皆さん泣いてない保護者の方がいないんですよ、その保護者代表の方のスピーチを聞いて、はいはい、もう包み隠さず、どんなことが起きて学校に来れなくなって、親子でどんな葛藤があってそれを乗り越えて今の卒業に至ったのかっていうのを全部あの事細かにスピーチの中に盛り込んでってい う,、はい、うこれ言っちゃうのっていうぐらい、もうみんなもう包み隠さないんですよ。もうあの最初は引きずりながら言ってたんですけどみたいな、それが間違っていることに私も途中で気づきみたいな、そういうこう本当にあった出来事を自分 の,、はい、あのお言葉で保護者の方が素直にスピーチで発してくださるっていうのは、はい、あのどんな答辞とかね、そういうものを紙の上でこう読むのよりも私の心にはかなり響いたんですけれどもね。本当ですね、その卒業式をちょっと思って想像するだけでも胸が熱くなりますね。いや、すごい。それではですね、それぞれあのご自身が辛い時期にも前を向いて頑張ってこられた原動力みたいなものがあったらぜひ教えていただきたいんですけれども、松井学園長、何かありますでしょうか？はい、まあ、僕のですね、一番まあ辛かった時というのが、まあ、はい、大事な親友がちょっと亡くなってしまったっていうことがありまして、まあ、その時はやはりもう何もできなくなってしまって、で、うん、もう意欲とかそういったものもなくなってしまったんですけども、やっぱ救われたのは、はい、まあ、その他の友人であったり、まあ、家族もそうですし、まあ、そのやっぱり温かな声掛けっていうのがすごく支えになりました、はい、なので今の学園でも同じように悩みを持った子にはしっかり支えてあげようという意識が今ございます。はい、ありがとうございます。人の存在がすごく支えになったっていうことですかね。そうですね、そうですね。でも本当にその子どもたち、生徒さんもそうですよね、やっぱり今自分の周りにいる、まあ、
友達とか先生とかご家族もそうかもしれないんですけど、一人でもこう気にかけてくれる存在がいるんだっていうことを思うだけで、明日もなんか頑張ってみようかなってきっと思えると思うので、その精神が本当にこの松見高等学園に流れてるんだなって思いましたね。すごくありがとうございます。それでは、初等部校長の楠貫先生は何か原動力ありますでしょうか。自分が辛かったその経験というものは、本当小学校に入るまで私はお話がなかなかできない子でして、先日母子手帳が本当に偶然なんで出てきまして、はい、陽子ちゃんのその声をなかなか聞くことができませんって先生のコメントがあるぐらい、しゃべりが本当にできない子 でそんな中にやはり聞き取る力っていうのは自分では強かったんですね、はい、その時にやはりその、昔なのでラジオからこう聞こえてくるその声だったり音楽っていうもので、はい、自分もいつかこういうふうにおしゃべりができるような人になりたいなっていうところで、はい、すごくその時の今も光景が残っているんですけれども、だから今日は本当になんか夢が叶ったようで ありがとうございます。じゃあそもそもラジオがお好きでラジオに助けられたっていうようなことがあったんですか。そうですね、その時代我が家でも父がラジオがとても好きで聞いていたので、はい、ありがとうございます。いやいや、もう嬉しくて今日は。そうだったんですね。はい、いやすごい。もうだって今や子どもたちの前に立って、対話もしないといけないし、授業もしないといけない立場でめちゃめちゃ話しますもんね。そうですね。今もすごくドキドキしてるんですけれども、そんな経験があったので、はい、心理学の道というか心理師を目指したんですけれども。そうだったんですね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。それでは最後に丸岡泉さん、改めて原動力、頑張っていく原動力について教えていただけますかね。そうですね、私もこの番組で以前に一度お話しさせていただいた、はい、うつ病の経験が私の中では人生の中でかなり辛かった経験だったんですけれども、はい、でその時のお話をさせていただいた時に休むことも生きることっていう父の言葉がすごく支えになって胸に響いたっていうお話はさせていただいたと思うんですけれども、はい、やはりそれプラス仲間の力っていうのもすごく大きな復活するための原動力にはなったなと思うんですよね。で私はたまたま以前から引きこもりの取材っていうのを長年続けていたんですけれども、はい、その時取材をさせてもらっていたお子さんが、はい、私がちょうど震災うつになった頃には当時小学6年生だったんですけれども、はい、もうもちろん成人して二十何歳とかってなっている中で、私がそういうふうになったと。でその後に、わざわざ実家にまで来てくれたんですよね。で、そうなんですね。2人で旅行に行ったり温泉に行ったりとかしたんですけれども、はい、なんか不思議な縁だなというか、もともとは引きこもりでとても苦しんでいた彼女を、はい、私が取材をさせていただいて、でそこからのご縁でずっとつながっていて、その後私が、震災うつになって、でその時にまた彼女に助けられるというか、彼女がまた私の背中を押してくれるっていう出来事があって、はい、なんていうんですかね、あまり多く語らなくても、その一緒に温泉に浸かっているだけで、はい、こうなんかこう癒されていくっていうか、そういう感覚がありました。そうなんですね。なんか本当に不思議ですね、人の出会いの力と奇跡みたいなものすごく感じますね。誰かとの出会いで前に進む一歩が生まれたりするんですよね、本当に。いや、ありがとうございます。松見高等学園さんはですね、もう全国各地から今学生の皆さんが近くに住んで
登校されたり新幹線で通われてる生徒さんもいらっしゃるってことですよね。はい、そうですね。新幹線で中学、2年生から、高校卒業まで5年間毎日新幹線で通っていた子もいます。はい、じゃあもう全国各地からお問い合わせの声とか通いたいっていう声は増えているんですかね。そうですね、もう今非常に増えていて、やはり問い合わせの件数がもう圧倒的に今、はい、増えてきているので、はい、まあ、今後は寮だとかそういったものも作っていけたらなと考えております。本当ですね、ぜひ作っていただきたいですね。すごい学園としての夢はありますか。まあ、寮を作るってことはあるかもしれないんですけど。そうですね、まあ、学園としての夢イコール、まあ、児童生徒の満足度につながる部分になってきますので、はい、まあ、本当春日部市だけではなく全国にこういった我々の学園が増えていって、うん、まあ、やはりいろんな事情で春日部に来られないっていうこともあるので、はい、うん、近くにあると安心するっていうそういった場所を作ってあげたいなと思っております。そうですね、いや本当にお三方にお越しいただいて素晴らしいお話をお聞きしました。本当にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。明日への扉、命のラジオプラス。明日への扉、命のラジオプラス。今回は松見高等学園学園長松井博さん、くずぬき陽子さん、タレントの丸岡泉さんにゲストに来ていただきました。皆さんいかがだったでしょうか。松見高等学園の教育方針モットー、本当に素晴らしいですよね。素敵な学校だなと思いました。ここで皆さんにいただいたメールをご紹介します。北海道札幌市の北の大地のどんぶりさんからです。全然自分が想像していた番組ではなかったと最初は感じながらも聞いたら、私自身ボランティアで月1回子ども食堂の運営の広報といったサポートとして関わっているので、その活動にも何かヒントになるものがあって前向きに考えよう、小さくてもいいから何かトライしてみようと感じられた時間でした。 YouTube でも過去の放送がアーカイブされているということをエンディングで知りましたので、ぜひこれから聞いていきます。ありがとうございます。NPO 法人のチャイボラの代表理事の大山遥さんがゲストに来ていただいた回の放送を聞いていただいたということで、ありがとうございます。子どもたちの声っていうんですかね、本当にこう自分が子どもたちにどうしてあげたいじゃなくて、子どもたちが何をやりたい、何を求めてるのかっていうのを聞くっていうことをもうすごく大事なんだなと、はるかさんの話を聞いてすごく思いました。ありがとうございました。そして今回、丸岡泉さんの著書休むことも生きることを抽選で3名の方にプレゼントします。また番組へのメッセージもお待ちしています。特にこのラジオの中のお話などに対する感想、ご意見、真剣なご相談も募集します。採用させていただいた方には1000円分のクオカードをお送りします。これから申し上げるアドレスにメッセージやご相談を記載し、住所、氏名、電話番号、ラジオネームを明記してください。また匿名、ラジオネームのみでのメッセージも大歓迎です。おはがきは郵便番号 650-8580 650-8580、ファックスは 078-361-0005 078-361-0005。 ラジオ関西、明日への扉、命のラジオプラス係まで。そしてメールは asu@jocr.jp asu@jocr.jp 明日@jocr.jp まで。また番組ツイッターからも投稿できます。明日への扉、命のラジオプラスで検索してください。ぜひフォローもよろしくお願いします。
また YouTube、ポッドキャストでは過去の放送を遡ってお聞きいただけます。次回は TBS ラジオジャンクをはじめ数多くの人気番組の制作を担当してこられた宮崎森文さんをゲストとしてお迎えし、ラジオの力、素晴らしさについて深掘りします。ぜひお楽しみに。それではごきげんよう。お相手は川島愛でした。明日への扉、命のラジオプラス。この番組は栄光フーズの提供でお送りしました。